は終点の家です。忘れ物をされませんよう、お支度をしてください。左側です。車内に忘れ物をし物をないですよ。手前の服を一度ご使用ください。近段の方でバスビル際には安心に十分お気をつけください。富山行き列車内ホームズグランド様、駅前バス乗り場よりご利用ください。乗車で到着したまもなく終点の家です。本日は JR 東日本をご利用くださいまして、ありがとうございました。